のカツオはイタリア語で私はチンコって意味ぐらいどうでもいい話やけど。そうなんですよ。イタリア語でカツオの意味やばいんですよ。で、名字がイタリア語でいいよ、その、私はなんとかですが、ほぼイソロなんですよね。これもやばいです。今なら一日勉強するだけで旅行に困らなくなる一言表現と、イタリア人が日常生活で使う一言表現を期間限定無料公開中です。バフィリからどうぞ。